はい、短期決戦です。2月25日9時41分です。2月25日の Win5 の予想をしていきたいと思います。よいしょ。おはようございます。2018年の2月の25日、15時1分、阪神10レースリターンステークス、15時10分、中山10レースブラッドスト、15時25分、小倉11レース関門橋ステークス、15時35分阪神11レース阪急杯 G3、 15時45分中山記念11レース G2。 じゃあまあ阪神10レースからね、阪神10レースからオルナクリノミシェル、クリノ1番人気 3.4 ルメール、4番サンライズウィズ、12番人気 38.1 ホーリーブレイズ、4番人気 9.8 フォーギーナイト、2番人気 4.0 ジュンスパーヒカル、3番人気 7.6。 これなんだ、1800ダート、1600万した。オルナ、オルナがオルナ、クリクリ、ああこれもいいね。12クリノリトミッシェル、クリノリトミッシェル、言いにくいな。タガノベローナ、サンライズウィズ、成績いいな。1番人気 3.4、 1着に来るかっていうとそうでもないけどね。ホーリーブリッジ、ホーリーナイト、
ポギーナイトの方が良さそうだな。10番ポギーナイトの単勝。ポギーナイトの単勝がいいな。ジャスパーヒカル、ポギーナイトの単勝。次、中山10レース、アシャカ、アシャカ3番レレマーマ、レレマーマ来そうだな。2番に 3.3 コパノリスボン、コパノ、5番に 9.2 ハットラブ、ハットラブ1番人気だな。 2.7 いくらなの。鈴鹿グラーデ、鈴鹿グラーデ、スミレ、スミレ来なかったからな。モズワッシェ、モズワッシェも来なかったな、この前な。スミレもモズワッシェも来なかったな。これなんだ、ハットラブ、ハットラブ、これ、これなんだ、1600万した1200ダート。ハットラブじゃねこれ。ただな、一番人気だからな。1600万した。コパノリスボン。鈴鹿グラーデ、騎手が横山さんになってんだ。ハットラブ、いやこれは気合い入ってんな。ハットラブ、ワークフォーズ、ミルルテウス、すごい血統だけどな、よくわからない血統だな。アグネス・タキオン、そんなレレマーマ1600だからね。でも1600で勝ってる馬はいないっていう。これぐらい、コパノリスボぐらい。1600、こういうのはインディーズゲーム、インディーズゲーム、障害走ってた馬なんだ。4番インディーズゲーム、9番人気 29.3、 これハットラップの単勝でいいでしょ。6番、ハットラップ来るよ。1番人気かけちゃいけないんだけど、1番人気ばっかだな、いいよな。滝の、あ、谷のアバンシー、谷の、2番人気 5.9、2番、名称、5番人気 9.3、オブリゲーション、4番人気 8.9、レトロロック、3番人気 7.2、プロペット、プロペット、プロペット、1番人気 2.3、 オブリゲーション、名前はいいんだけどな。1600万した、1600万したって難しいんだよな、長級戦でさ。1000万を勝ってきた馬がさあ次どうだっていう。連勝フェイク、これいいんじゃない。谷川番士、谷川番士ね。1000万、1600万した、6着、みんな昇級戦かな。あ、これいる、ナイトバナレット、
6番人気 10.3。 NHK マイル16着。1800m。これはサンライズ体制。ああ、サンライズ体制ダメか。これは、あ、これいいんじゃない。ただ1600万を走ってないからな。ラジオ日経 G3 を5着。強えな。オブリゲーションだよこれ。オブリゲーションどこ行った？あれ？あ、いたいたいた。オブリゲーションだよ。オブリゲーションの参照。6番。4番人気98.9。タンプ。オブリゲーションのタンプ。6番。阪神11レース阪急杯西のフラッシュ11番人気 32.2。 修二来たね。来ないんだ修二が。ミッキーラブソング、フェイシャフェリタのフェイシャフェリチタ9番人気 22.8。 レッドファルクス2番人気 4.2。 ムーンクレストヒルノンデイバロー、マイネル・バールマン、デバインコール、モーニー8番人気16.4。からくれない。モザースコット一番人気の 2.9 のルメール。タイムトリップ252倍だって。タイムトリップ17番人気252倍。これ何ね、タイムトリップ、これ何、何のレース。オープン1400、芝1400。ああ、一癖も二癖もあるようなやつが走ってんな。はこれは難しいぞ。なんだ G3、一癖も二癖もあるやつばっかりだなこれな。
これは難しいな。1200、1400、ナズナ賞、ペリシャ・ペリシタ、すごいじゃん、レッドファルクス。なんでこんなとこにいるの、レッドファルクス。え、なにこれ、レッドファルクスだって6番レッドファルクス、レッドファルクスの単服。レッドファルクスだって、ヒルのデイバロー。アポロの神社、あ、これもいいかもしれない。レッドファルクスだって、モザースコットそんなに強くないだろ。強くない、強くない。レッドファルクスだって。中山十一です。マイネルサージュ、アクラアンプルール、サクラアンプルール、サクラアンプルール 7.2。3番ウィブロス、ウィブロス来てんね。3番人気 6.9、 プレシャンナイト、1番人気 2.3、 デブロ、ウィンブライド、2番人気 6.1、 マイネルハニー、7番人気 14.6、アエロリッド、5番人気 7.2、 なんだ、中山記念オープン、4歳オープン、1800芝。これなんだ、ペルシアンナイト、1800芝、皐月賞2着、ペルシアンナイト超強いじゃん。ペルシアンナイト、レアスピネルに勝ってるよ。すごい強いじゃん、ペルシアンナイト。マジか。ウィブロスは、ウィブロスも強いな。ドバイターフ1着だぜ。これウィブロスじゃね。中山記念5着、ペルシアンナイト、中山記念5着、中山記念、サクラアンプルール、ネオリアリズム、サクランプール、
サフランプルール勝ってんだろうな、これな。強いな、アイロリット。家の手相だ。10、湘南バッハ、デサイファー。ほんと10とマイネルハニー、ペルシアンナイト、ミクロス、サクランプルール。だから2、3、4、3連単組むとどうなんだ。4等立ての3連単、2、3、ね、ペルシアンナイト超強いよ。4番の単勝にしとくか。リグロスの、リグロスはいいか。4番でいいや。リグロス、いいや。どうしようかな、また。サクランプルール。いいか。よし、わかった。開けよう。ウィン5完全セレクト、10666642、阪神10レース、両馬場、阪神10レース、なんだ、10番ホギーナイトの単勝、
副賞でいいかな。フリーナイトの単勝、阪神、中山ジュレス、中山ジュレス、ブラッドストーンステークス、中山ジュレス、カットラップの単勝、小倉十字レース、小倉十字レース、オブリゲーション6番のパンプ、阪神11です、阪神11です、39杯レッドファルクス6番のタンプ、あとは中山11です、のペルシアンナイトの単勝、 OK、 これで全部これでいくら700円です。10番ポギーナイト、阪神10レース、10番ポギーナイトの単勝、中山10レースハットラブの単勝、小倉11レース6番オブリゲーションの単勝と副賞、レッドファルクスの、阪神11レース、レッドファルクスの6番レッドファルクスの単勝と副賞、ペルシアンナイトの単勝、どれかな、500円残ってて、1400円だったんだから、500円に1400円、700円かけて900円くれたのかな、900円かけたのかな、単勝副賞に700円と、ウィーバーグに500円と。はい、ご視聴ありがとうございました。これで終わります。